イショックを、2段階強くしたんで9時7分出発。高速なんでね、喋ってもかなり風切り音とか雑音が多いと思いますよ。今日は本当に暖かい。11月だってね。大月方面。ジャンクションまで来たよ。デイキャンプなんだけど、荷物が結構多くなっておまけに薪まで積んできたからね。でもそんな時間があるかどうか。泊まりとなると寝袋とか、あとは寝袋ちゃんとしたテント、あと、エアーマットとか、スポンジマットとか、いろいろね、持っておらなきゃなんないから、そうなるとバーグマンの東京だよね。加速しちゃったよ。道志の合流地点まであと8キロ。
ころしよう。
よし。ここを我が陣地としましょう。よろしくお願いします。それでやっと落ち着きました。今日はハヤシ飯、ワンタンスープ、ほうれん草とレタスの、ベーコンとサラダ、あと焚き火やって逆光かな。ではいただきます。今日持ってきた焚き火台は鍋型っていうかな、薪を横に燃やせます。で夜間のお湯
温めておくことができます。重いんだよね、これ。国産なんだけど、このステンレスなんでね。ステンレスでごついんだよね、ここ。枠が。結構重いの。重いんだけど、設置は2秒。ガチャンとね、持ち上げるだけでできちゃう。設置が簡単。やっぱりでも、まあこっちのは落ち着くかな。ね。横に燃えるから。ねえ、だいぶ来るまで時間かかっちゃったけどね。あんな混んでると思わなかったね。もっと早く出なきゃダメだね。朝弱いから。うん。でも秋が味わえるからいいね。あったかいし。レーズンマーガリンバターロール。どうかな。まあ焼かなくても美味しいけどね。うまいと。ホクホクしてうまいと。まあね、ちょっと熱くない。はい、コーヒーとみたらし団子、セブンイレブン。これ大好きなんですよ。いただきます。うまいんだなこれ。
だいぶ日が陰り始めたかな。サベージがいいのだ。さあ、そろそろ撤収し始めないと真っ暗になるぞと。よし。はい、撤収完了です。もう火は見えないね。今は10時15分。まだね、結構早いんだよね。まあでも明るいうちに立てるからまあいいかね。真っ暗の中で撤収するのもあるし。今日は道志の森キャンプ場でプチデーキャンプ、林飯、焚き火。焚き火が高いね。ちょっとこの時間だと冷えてきました。電熱ズボンの電源入れて帰ります。では今日はお疲れ様でした。